こっち側のね、建物の2階も部屋になってます。そしてね、あの1階がレストランになってます。ここから入るんですけど、あのイタリアンのレストランで美味しいですよ。すごく美味しいです。これはあの、食事だけねよく来るんですけど、ね、すごいでしょ。もう歴史がありますから、この建物。そしてあのこっち側にね、ちょっとあのオレンジ色のライトアップされてる建物、あの石で作った蔵なんですよね。昔蔵として使ってたところなんですけど、そこをあの貸し切って泊まるようになって、そこにたまります。なんかね、食べたらシュワシュワする感じですね。